2時間に1回耳かきしてんの。それはさ、逆に悪いのでは？でもやり続けてたら、耳強くなった。じゃあ、今のでも悶絶してなかった？でも強くなったっていうのは、内部の物理的強さで、やっぱ吐息とかそういう柔らかい刺激には弱いね。あ、だから要するに何って言ったらさ、ちょっと変な話するけどさ、例えば乳首ってさ、乳首。触ったらさ、どうださ、強くなるのかって言ったら、触ったら触った方が弱くなるじゃん。それと一緒。知らねえよ。知らねえよ、乳首そうなのか。